か。小樽が池、小樽が池です。大阪空港、千里中央方面は大阪モノレールにお乗り換えください。小樽が池、小樽が池です。大阪空港、千里中央方面は大阪モノレールにお乗り換えください。出口は左側です。係員によるご案内を希望されるお客様は改札口やお近くの係員までお知らせください。また駅や車内でお体の不自由な方やお困りの方を見かけられましたらお手伝いしましょうか